あ、これ昨日。ああ。どうでしょう、トナムです。本日は、焚き火の魅力をね、たっぷりとお伝えしたいなと思っております。手前から大きいの、そして中ぐらい、そして焚き付け用のちっちゃいのができましたと。来ましたね。はい。おー、いい感じですよ。いい感じですよ。キャンプファイヤーの歌でも歌いますか。ああ、歌おうか。燃えろよ燃えろよ、炎の燃えろ、火の粉を巻き上げ天まで燃やせ。素晴らしい。ああ、ありがとう。村中良一バージョンでした。そうそうそう。昔の多分こういう人はこうやって肉を焼いたんだろうね、生で食ってお腹が痛くなったけ、ちょっとこれは今度は火を通そうかなって思ったかどうかわからんけどね。それも原始人レベルの話ですか。原始人といえばあれですよね、確か倉庫が火事で燃えて、その時に肉が焼けちゃって、で原始人慌てるわけですよ。ああ、燃えた燃えた、肉が燃えたと、勇気ある一人が食べて、これはうまいということで肉を焼くようになったと。ああ、そうなん。そんなこうイメージが湧いてくるな、焚き火を見て。わ、なくなると。ちょもらってこいかああ、いいね。焼いたんだね。このテキーラってやつさ、怖いね。もう足にくるんだよね。な。だいぶどうでもよくなってくるんで。ああ、くさこれ。え？ああ、臭いね。でもどうでもいいな今。ああ、全部飲んだぞ。あのテキーラ開くんじゃないですか、本当に。だから言ったでしょ。開くっておかしくない？そうだね、僕らの力で開くっていうのはもうこれはおかしいこと。焚き火の魔力だね。大丈夫こんなグダグダな感じで。もう知らねえよ本当に。豚だぞ。あ、焼くぞこれよ。意外とこう竹串っつうのは燃えないもんですね。燃えてます。燃えてるけどね。まあいい。これに入れてきた。これにもらってきたやつ。もらってきた。まあ立派な木ですな。これすげえ燃えるよ。よくこの火の力強さが全然違うね。カツオの薪すげえ燃える。カツオの薪燃えるね。カツオの薪。でもカツオがもう育てた薪っていうのね。バラだな。視聴者の皆さん、これが現在のテキーラの量でございますよ。3分の1ぐらいまでいってます。いいね。ちょっと歌っていいかい？いいよ。はい。燃えろよ燃えろよ、数をよ燃えろ、火の粉を巻き上げ数をが燃えろ。イエーイ。よし、数をに。イエーイ。お父さんよね。数をさん。カツオさんお父さんよ。中の誰もが見向きもしなくなってやりきれない登山の旅がこの先続くとしても